大丈夫ですか？はい、いいですか。はい、じゃあ皆さんぬるく楽しくいきましょう。乾杯。取れた？ありがとう。オッケー。すいません、お気遣い。このコンロは便利ですね。便利ですね。この川。鎖全然なしパエリアになってしまいました。パエリアを作ったんですか？あ、メスティンで。わかんない。こうやりながらこう他のことを忘れますね。狙って。まだまだ時間。はい。すごい美味しくて。
ゃうから早めに出してくればよかったにんですよ。マヨネーズよお肉お肉うん